それではこれから本日の出演者を紹介します。まずは最初は北郷児童会館の子供たちです。沼田彩香ちゃんです。小春ちゃんです。吉田奈緒ちゃんです。山本純ちゃんです。佐野恵里ちゃんです。田琴美ちゃんです。石川蓮太くんです。工藤瑞希ちゃんです。西島海ちゃんです。高橋すずちゃんです。大貝野中ちゃんです。和歌山智樹くんです。長崎亜美ちゃんです。太田遥香ちゃんです。工藤春菜ちゃんです。平野すみれちゃんです。池田瑠璃ちゃんです。続きまして音楽担当市川敦さんです。同じく音楽担当松田紀之さんです。落語水谷観劇こと三俣千恵さんです。チベットからの留学生デュカルツォさんです。同じくチベットからの留学生ドルジェツォさんです。